国家がめっちゃかっこいい気がするのは俺だけとね。君がよね。いやつかさ、ね、なんでテレビってさ、耐え難きを耐え、忍び難きを忍びの部分しか出さないんだろうね、あれ。玉音放送、全然わかんないわ、シーンが。玉音放送。きっといつかはシワも出会うさ、青い小鳥に感想、シワは銀河を越え最果て目指す、さあ行くんだそのシワを上げてと。なんかでユウマさんはカズヤさん見てますよと。あの人も面白いか。でもなぁ、なんていうかな、これえユウマさんさ、カズヤさんの動画でコメントしたことある？ワンちゃんユウマさん見たことあるのかもしれない。見たことないのかもしれないけど、やっぱりね、正しいこと言ってる時ときと、まあ、間違ったというか、意見にそぐわないこと言ってるときもあるからね。釣りさん、五大悟でやって、五大悟ってなんだ、五大悟って。なんだこれ、古典パンテイノって。全然わかんないなぁ。で、キングカズマさんですよね、そうそう、死神さん、はいと。で、シワさんからなんか、マスの顔文字をやって、新しいシワに心を縛ろうと、釣りさんから。わけかわからない。東方さんから何話しているのか、なんかよくわかんないですね。このね。チーっていうなら歴史とでも言っておきましょうか。釣りさんからね、古いシワは伸ばしておくがいいとね。もうここだけ見たら何話してるのかわかんないからね。会話ですね。古いシワは伸ばしておくといい。確かにな。うん。美容にはいいかもしれないぞ。ゆうまさん、今の高校生に、池上さんも、和也さんも面白いから一度は見てほしい。それだけ偏るのはダメだけどとね。そうそうそう、いろんなものを仕入れてやっていかないとダメ。山本イソル子は映画ですぞと、まあ、そういうタイトルのあれか、人名がそのままパッて映画になった映画があるのね。で、飽きたから終わりと、最終回次。五大悟は全然わかりませんね。もう俺が知ってるのとかデゴイチぐらいしかないわ。忙しいな。次行きましょうか。で、かもしれないとね、釣りさんからは。で、釣りないは漫画でしか見たことないから。俺漫画ですら見たことない。アニメ名神集とかのテレビで見たことあるかもしれないけど。漫画あるよ、あの図書室に。初めて知ったわ。日暮らしがあることぐらいしか知らないわ。で、和弘さんが生放送始めたぞと、しわさんがね。でもな、今すぐにはパッていけないんですよね。なんかすいませんです。で、あれ、そういう映画があるわけね、キングカズマさん。沖縄戦が一番きつかったらしい、死体だらけだったって。民間人を巻き込んでるからね。まあ、アメリカも、うん、一応、まあ、空母何艦連れてきたんだっけ ?40 だか50だか連れてきたんだよな。完全に包囲し始めた。言うて、あの、フランクリンだって地球半周して帰ってるし、半周だか分かんないけど、めっちゃ行って太平洋横断して。次行きましょうかと。メーテルは全国のお父さんが少年時代に憧れたはず。へぇー。へぇー。全然知らないわ。メーテルの母が千年女王。へぇー。シワさん、マジっすわ、とね。あ、憧れたはずっての。シワさんもじゃあメーテルに憧れる時はあったのね。いじめは中学時代に見たことあるか。普通に、ティグリスあったよな。ん？いじめなんてもう。いじめあるよね。あったよね。実際それでなんかでクラスの女子が揉めてたんだか知らないみたいなのもあった。小学クラスでもあったみたいなし。まあまあ消えないもんだよ。実際俺なんかうぜえなと思ってたやつに結構強く当たったけど、そいつ全くもって気づいてなかったって。そういう意識がない人もいる、もちろん。俺なんでこいつ全然へこまねえのに思ってたら、あ、こいつ気づいてねえのかっつって、もうあんまもう、あ、じゃあ悪いなのあんまなんか何も言わなくなったけど。気づかなかったら平気なのかな、なんでも。某バスケ部の身長ちっちゃい子ね。ああ、わかったわ。ああ、はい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 、はい。ほんとマジで、なんか、本気でなんか、てか、もうちょいちょいなんかもう間違ったことも言うのを、間違っても認めたりしないの、本気で、マジとガチでなんかさ、結構強めの口調で言ったりするんだけど、ほんと何も気づいてくんないから、あ、無理だこいつって思って。いじめてるっていうか、なんか強く当たってたんだけど、向こうがそれに気づかなかったことあるよね、俺は。まだ、ね、ちょっと次行きますね。でユーマさんは沖縄修学旅行で行くと、なんかトンヌラも沖縄に修学旅行行くっつってたな。そういいなぁ、沖縄。京都ならとかクソだから、ほんともう2回も行く場所じゃない。ほんとだよ。まあ学校が学校だから。俺もうな、結構行ってるんすよ、その辺。仕方ないだろう、学校が学校なんだから。
で、キングカズマさんからね、アメリカ海兵隊は沖縄戦だっていうのに、のんきに下ネタの話してたけどね、と。だって、アメリカの軍隊っていうかね、なんだっけ、よく言われてるじゃない。本戦に挑む前には最後の3週間、1ヶ月ぐらいのバカンスを楽しんでから戦争に行くっていうふうに。そんだけの余裕があったという言葉になったのね。まあだって、アメリカ実際戦争の意識はそんなに高くなかったと思う。日本は本当に、1億同胞ってよく言われてたし。で、留年しなければとね。で、まあカメラで証拠を撮るのは流行ってたからすぐ一時問題はなくなったけどとね。映像は証拠になると思うよ。うん、今語ってる二次大戦もそうだけどね。うん、コメントはないですね、か。あコメント追いついてきたそうな件ですね。なるほど、なるほど。ああ、で、レンさんお帰りなさいませ、こんばんは。と、塾終わったのかな？お疲れ様です、塾。はい、で、ユーマさんから、マスさん一度でいいから39の曲を聴いてみて、ということなんだけど、曲って上がってるもんなのかね、腰つれとかに。どうだろう。この話には興味ないんで、カズヒロさんのところ行ってきます。了解です。お疲れ様でした、シワさん。佐々木さおと。なんだろうな、これは。ご最後は昔からあるのね、ユーマさん。あー、行かないで、と釣りさん行っちゃったかな。ハイサイ、リーサイ、ユイマール。全然わからないな、これはもう。明日はドラクエスペクタクルツアーだよ、と。キングカズマさんから。スペクタル、ドラクエスペクタルツアー。なんでしょうね。なんだろうね。で、沖縄の話と、まあ沖縄の話っちゃ沖縄の話かな。で、ヒガチュウさん、ハイサイ探偵団か。ああ、なんか、投稿者がいましたね、そういう動画投稿者が。で、レンさんからそれ違うわらとね。で、めぐみさん、眠たいけど全部見ると。釣りさんから出たハイサイ探偵団とね。いますよね、投稿者で。中がなびら？なんで中がなびらっていうのは。さあ。相手に攻撃効いてないぞと。通行が効かなかったね。ユーマさんからね、いつの間にかシワさんが消えていたと、まあ、しょうがないかな。うん。釣りさん、アリゲーターガー釣ろうとしたね。何、アリゲーターガー？アリゲーターガーは、でかい。やめとけ。まあ、そのペット用とかだったらそんな大した大きさじゃないけど、野生のアリゲーターガー釣ろうと思ったらめちゃくちゃでかいから。ワニだっけ？ガーだからワニではないんだけど、ワニみたいなガーって、くちばし長くて。はぁ、ガーの一種なのか。そうそう。ファミリーフィッシングやってたからわかるよ。釣るのクソ大変だった、あれ。さて、いつもの平和な話題に戻ろうイコール豆腐とかね。まあ、別荘な話ばっかり続いてたからいいんじゃないかな。とりあえず、暇だから、ちょっと疲れたから、うん、誰かマックにちょっと放り込んできた方がいいんじゃないかな。うん、マック、うん。とりあえず、そう。マックに豆腐掘り込んでくるな。豆腐じゃないの、爆弾の方だな。あれか、手榴弾か。手榴弾かな。手榴弾。次行きましょうか。あ、で、方言です。何言ってるか分かんないけど、よろしくみたいな感じなのか。へぇ、なるほどね。で、なんだっけ。で、釣りよかでしょう。釣りさんは釣りほんと好きだもんな、釣りね。ゆうまさん、情報をたくさん知れて自分で考えることが大切。そうそうそう。と俺は思っている。ユーマさん、ナルトとスリーナインはおすすめとね。まあなあ、ナルトもスリーナインを全然知らない俺がなんか言えないんだよな、全然本当、うん。ナルトは本当いい神作品だよ、あれ。本当マジで。ナルトは一応なんか実況動画とかいろいろ見て、大体のストーリーは分かった。実況動画なんてあるんだ、ナルトに。なんかアルティメットストーム。ストームとか。かな。そう。くんひろさんのを見て。だいぶ、うん、とりあえずね、で、こんばんは、寝落ちしましたと、ポテチさんお帰りなさいませ。はい。レンさん、話についていけない。いやいや、もう戻るから大丈夫、話は。うん、むしろ、なんか、視聴者さんなんか、何々の話がいいみたいに提示してくれたら、俺らそれについてやる。ただし、下ネタは拒否。なんで下ネタなの？俺は別に個人的には全然大丈夫だけど、やっぱり、生漫画のその、主の放送の意向はちょっと従わないといけないよね、さすがに。ジョン・バジロの軍曹はすごかった。ガダルカナルで多くの日本兵をやっつけて勲章を受賞して硫黄島で戦死したか。あ、全然知らなかったな。
あの、なんか今俺、ちょっとググったらさ、前に見たカンコレのなんかさ、同人誌が出てきたさ、ヒエロなんだけど、すごいなんか、軍艦艦載機の秘密っつって、超わかりやすい、なんか解説のなんか、漫画が本があってね。すごい、すごいわかりやすい。やばいよ、やっと見つかったよ、みたいな感じなんだけど、あの、なんだっけ、93式酸素魚雷ってあれやない。うん。あれがなんかあの、その、46センチ三連装の方の、砲の、ここに詰め込んである火薬の23倍の火薬が入ってるっていう。それでかい。93式って60センチだよね。うん。そうそうそう。だから、もうすごい、なんだっけな、日本、だから本来駆逐艦艇だからちっちゃい、そのちっちゃい船同士でドンパチやるように出てきてたっぽいんだけど、日本の駆逐艦艇戦艦をなんか殺すように出てきてたから。そう。魚雷でぶっ飛ばしてて。で、そのなんかその魚雷、93式酸素魚雷も、なんかその他の国の魚雷の射程が5キロぐらいなのに対して、なんか射程33キロとかいう頭おかしいんじゃねえのっていう。射程距離長くねみたいな感じの。そして酸素魚雷だから途中までさ、うん、見えない。溶けてるから見えないんだよね。ねえっていう漫画を見つけたよっていうだけなんだけど。これは前見た時からほんとすげえなと思ってだよっていうのは、ただそれだけなんだけどね。はい、じゃあちょっとそろそろ。よっしゃよっしゃよっしゃお、よっしゃ、来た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 か来たか来たか来たか、これはついに、よっしゃよっしゃ勝った勝った、マジで、マジでマジでマジで勝った勝った勝った、セーブだセーブだ、急げ、やばいやばい、来た来た、みんな前線来た、セーブだ急げよ、おい、いやまだセーブできないから、停電とか来たら、終わるから。やばい、やばい、待って。いや、地震来んな。地震も停電も火事、火災、噴火、富士山噴火すんな。停電とか殴るぞ、ほんと。雷落とすなよ。お前なんか色違いのアブソルが出た時の俺みたいになってんじゃねえかと。やばい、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 やばい。体から水分が引いてく。俺の体がポカリセットを求めている。ポカリセット、アクエリアスどうぞ。やばい。勝った。計画通り。計画だいぶ計画通りじゃねえけどな。半年以上かかってる、半年ぐらいかかってるけど、勝ったっつってもあれな、まず推薦だけどな、やったっマジで勝った、愛する我が子孫よ、僕たちにできるのはここまで、あ、知ってたよ、君いい子だ、うん、この素晴らしい我らの世界を、我らの未来をどうか守り通してほしい、この思いで俺も生きている、僕たちは遠くできっと見ている、さらだば、さらだばじゃない間違えた、すで間違えた、さらばだ、愛する子孫、そして身長0ですよと。第2戦は負けても OK だからね、うん、やばいやばいやばい、勝った勝ったってか、いや通戦勝った、うわやばい、ヤンガスが、ヤンガスがなってるよ、おのれ、どこまでも目障りな虫けだと思うが、我が闇の結界を払いのけたことを地獄の底で後悔するがいい、この肉体の真の力を見せてやろう、死してなお消えぬほどの永遠の恐怖をその魂に焼き付けてくれるわ、神曲来るぞ来るぞ、ラプソン戦の曲が結構好きだから、うん、いや